そうくしゃみも絶対出さないからすぐミュートするからピッて。あ、わかる。あ、一緒だ。ペコーラ一回もこの配信始めて3年以上くしゃみの音聞かしたことございません。真面目に。すげえ。まだ誰もペコちゃんのくしゃみ音聞いたことございません。ペコです。マジか。やば。これだけは自慢です。すごいな。なんかどうしても手離せない時ってあるじゃないですか、ゲームとかで。でも手離す。空飛んでるとかもう全然もう手離す。手離せる。くしゃみ死守の方が大切。